今日は今日は桜井プロのクラブセッティングを取りに来ました。クラブセッティング、ね、お願いします。やろうと思って用意したいのここにね。そうなの、はい、この前してくれたもんね、はい、クラブセッティングね。そうです、うん、キャディバッグにたくさん書いてあるの何ですか？あ、これ、はい、これはね、ちょっと写してもらって、これはスポンサーで、はい、森田工業さん、はい、ね、とエーテクトさん、はい、っていう、でこれ島根の会社で、こちらのスポンサーは、ね、特殊工事って言ったらな、のり面工事で、はい、そのすごいね、ほら今災害とかいっぱいあるじゃん、うん、はい、すっごい急斜面のところを人間がユンボに乗ってさ、はい、ショベルカーで取れない、人間がちょっとめっちゃ説明したりするけどあの無人化ってリモコンでワイヤーを木と木に吊るして、はい、その間にショベルカーをつなげるんよ。だからもうね、傾斜で、あのこれね、森田工業さんの多分 YouTube ある、インスタとか YouTube あると思うんですけど、見てください、はい、あのすごいこんな斜面、これ人間乗ってこうできないじゃん、はい、そうそうね、それをなんかワイヤーとかを吊るして、そこにショベルカーを、うん、吊るして、その作業員の方がリモコンで、はい、うん、リモコンでこう操作するっていう、すごいね、こう危ないところなんよ。だからね、ちょっとね、やっぱ怪我とかすごいあった時はすごい大きい、はい、うん、そういうところの会社、うん、ね、でこのエーテクさんは、まあ、山口県の下松市にある会社ですね、はい、うん、そうなんですよ。そう、これ知ってる？豊富にあるハンバーグ屋さんですよね。知ってるじゃん、はい、これね、山口県にある豊富市にあるハンバーグ屋さん、ベニヤ、はい、めちゃくちゃうまい。これ僕インスタでもあげたんですけど、この前ね、あの持ってきてくれて、はい、豊富から、その豊富市から自分がいる岩国市まで1時間半ぐらいだいたいかかるんですよね、はい、の1時間半かかるけど、めっちゃまだハンバーグジューシーで、うんうん、ちょっと、いや、まあ大げさじゃないけどマジで感動するぐらいうまかった、うん、うん、皆さんね、ここ行ってみてください、はい、ベニヤ、ぜひ行ってください、やばいっすからね、はい、うん、っていう、まあ、サポートしてくれてる人、はい、あの会社がね、いっぱい、なんかね、ありがたいですよね、はい、本当、こんな激動したね、うん、って感じかな、これはね、はい、うん、ありがとうございます。そしてあの、ちょっとびっくりしたのが、うん、クラブが多すぎるんですけど、これ14本以上ありますよね。そうなんよ、特にウッドが多すぎる、ね、ちょっと何本かな、ちょっと待てよ、これはちょっと使わないやつか、よいしょ、これね、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14 オーバーオーバーオーバー17本か、はい、反則ですこれ言うね、反則だよね、はい、これね、今これ多分ね、若い子はこれ知らないかもしれないです。今提供してもらってるロイコレ、ロイヤルコレクション、これ映ってるかな、ロイヤルコレクション、はい、うん、もうね、一昔もうすごい有名な会社で、はい、うん、ロイヤルコレクションさんに今あの提供してます、はい、提供してもらって、で昨日来たばっかりなんよ、実は、うん、うん、昨日来たばっかりで、そのいろいろ、これもね、58度もいっぱい、何本あるかな、あれ58度さっきあったんだけどな、んなくなった、これね、いろんなのをちょっとこう試してって言われて、うん、うん、あれあったあったあった、こっち、これね、58度これね、ロイコレの激スピンやばい、さっき言ったけど、バンス12度ね、はい、58度で、シャフトちょっとあの MCI の105の S と、そのこっちは NS プロの950の S、 まあどっちがその使いやすいかなと思って、ちょっと、ね、試し打ち、そうそう、いろいろあの贅沢ながら注文させてもらって、はい、でいろんなのちょっと送ってもらった感じかな、うん、なるほど、うん、でこれロイコレスめっちゃ打ちやすい、てか飛ぶ、
アイアンも。どんぐらい伸びましたか？ん？どれぐらいあのクラブ飛距離が伸びましたか？クラブはただね、その何結局ロフトじゃないですか。ロフト角だから実際その伸びてはないと思うけど、昔使ってたやつとね、けどその楽、うん、キャビティでね、ほらこれ7番ロイヤルコレクション、かっこよくない？かっこいいね、めっちゃかっこいいんよ、うん、うん、そうシャフト、これカーボンでね、はい、うん、純正なんですよ。なんで純正なんですか？うん、まずだってそのやっぱロイコレさんのこのヘッドに合うクラブ、はい、シャフトをはめてるわけでしょ、はい、まず純正、まず純正から僕打つんです絶対に、はい、なんか変なこだわりがあって、はい、まず純正から打ってみて、であのどんな感じなのかな、うん、基本あんまりカスタムとか僕あんまり好きじゃないって言ったらちょっとおかしいけど、はい、まず純正をさせてもらって、はい、純正から打ってみて、でこのクラブの特性をちょっと知りたいかなっていう、うん、っていうのがちょっとあるんで、はい、まずこれほら全部ねユーティリティもね、まあ純正、うん、うん、でもまあまマミヤさん作ってあれなんだけど、そうそう、すごいでしょ、かっこいい、かっこよくないこれ、青レイコレスタ、うん、5番とね、はい、で今入れてるのがドライバースプーンクリーク、ユーティリティ、はい、かっこいいやろこれ、6番、うん、6番ユーティリティ、4番3番、これが5番ユーティリティかな、うん、3番ユーティリティ、4番ユーティリティ、5番ユーティリティ、揃ってる感じ、そう全部入れてます、はい、うん、がまあ一応あれかな。でこれね、今回ねこれドライバー、これドライバーはそのアドラーっていうクラブなんだけど、はい、これロイコレさんのアドラージャパンっていう、アドラーっていうメーカー、これもロイコレなんですけどね、はい、くっそ飛ぶ、マジでやばい、これはめっちゃ飛ぶっす、うん、マジちょっとね、俺マジで20ヤードぐらい伸びたっす、距離が本当に大げさなしで、うん、スピン量とかめっちゃ最高、でも20ヤード伸びたら結構楽ですよね、うん、めちゃくちゃ楽、もうねなんか簡単、ゴルフが。ってことはないけどね、下手だけどね。で、これのアドラーの次、パターね。はい。パターもアドラーっていうのがあって、すごくないこれ。すごい。これ知ってるこれ GSS って。キャメロンのタイガーウッズとかが使った素材。これちょっと高いけど、14万ぐらいです。高っ。うん、けどめっちゃ入った機能、うん。めちゃくちゃ入った。もう素材めちゃくちゃ柔らかくて、はい、うん。なんかね、こういうマレット、いろんな種類あるんだけど、はい、これマレット系かな。うん。そうそうそう。めちゃくちゃ座りいいし、うん、なんかね、打感がめちゃくちゃ気持ちよかった。柔らかい。柔らかい。うん。めちゃくちゃ柔らかくて、うん、なんかすごいタッチも合うし、うん。うん、なんせ入る。入るのがやっぱ一番ですよね。うん、もう一番ですよ。もう一番。もう、入っとけば、結果になるんで、うん。うん、やっぱりその道具ってやっぱりめちゃくちゃ大事なんで、うんうん、なんかこうやってあのねちょっとわがまま言いつつ、はい、自分の合うクラブを探してるって感じですね。はい、うんうん、わかりました、うん、まあいいですかこのぐらいで。はい、ありがとうございました。ちょっとねこれちゃんこの前出てもらったっけんね、はい、うん、多分これね全然視聴率上がらんからね。いや大丈夫です、これちゃんの視聴率半端ないから。もう2000回全然超えてるから、多分俺のね1000回行けばいいかなと思って自分の中でね。うん。っていう形かな。はい。うん。まあいいですか、こんな感じで。はい、うん、大丈夫です。なんか聞きたいことないですか、他に。はい、じゃあ終わりにします。はい。じゃあ今日は、なんかな。僕のクラブセッティングを弾きに来た、はい。はい、そうです。ちょっと取りに行きました。取りに、プロデューサー、はいはい、中村心バイ中村心よっしゃ、じゃあ、まあ、こんな感じです。はい、はい、ありがとうございました。はい、じゃあまたお会いしましょう、はい、バイバイ。